みんなの聞こうとする気持ちがない。すごいハードルが高いし、もうさ。練習中の一つにならない。嫌気がさした。あんななってたじゃない。なんだろうね、みんながこう邪悪な心を邪魔してんじゃない。純粋な人じゃないと聞こえないらしいの。みんなの心の声で聞けみたいに言われたけど出て聞こえない。邪悪な人が集まってるからダメだし。マイクが決まった音だと見えなかったね。マイクは純粋だったんですね。マイクが純粋だね。